たフィッシングパークは石川県七尾市にある公園です。車で13分のところにコンビニが、車で14分のところにスーパーがあります。お風呂は車で11分のところに猿田彦温泉があります。地面はフラットで寝心地は良さそうです。綺麗です。電源あるます。